準決勝第2試合、マラドーナ対遠藤保仁。僕らここにいるからマラドーナって分かりますけど、はい、道にいたら変わったおじさんですよ。かなり強めに蹴りました。おお、あ、これはちょっと足に当たった、当たりましたけども。当たってないよ。当たってない、当たってないよ。神の手みたいな。神の足出てないよ。あ、うまい。あ、これ難しい。これはいいところにまた。ボールを蹴る技術はマラドーナが一番うまいですか？あ、この中では。この中では、はい、あと世界的に見ても結構一番ぐらいうまいですね。はい、うん、うわあ、惜しいな。惜しいな、浮かせてきましたけど。5番に先当たりましたよね。まあ、ファールですね。ファール。おお！入らんかったんですけど。今日の中で一番すごいショットじゃないですか、今の壁に。壁を使ってさあ、どうするか。すごいなんだもんな。あ、そんなことあります？今ちょっとな、難しいな、ブリッド。ビリッカーに白も入った後に9を蹴ってますね。足がかかってました。ファウルです。決めれば決勝進出です。おー、マラドーナ決勝進出。最後のシュートはやっぱり技術高いですね。もっと練習してマラドーナに質問しに来て。誰ですかこの人。2016 J リーグ YBC ルヴァンカップファイナル、10月15日土曜日、場所は埼玉スタジアム2002、時間13時5分キックオフです。ぜひ皆様もね、家族や親戚、そして誰かの選手のそっくりさんと一緒に会場にお越しください。当日は、スタジアムにビリッカーが登場します。経験のない僕でも楽しくできたので、皆様もきっと楽しく体験できると思います。皆様も体験してみてください。